MLB ライバルズ始めたはいいけどマジで何したらいいのかわからないみんな。どうも鍋豚セミ太郎と申します。よろしくお願いします。まずはゲームをインストールしましょう。もうそっから行きましょう。 MLB ライバルズって検索するか、概要欄の方にリンク貼っておくんでそっから飛ぶでもいいですから、まずはゲーム1回インストールしてみてください。で、 Google Play Store 版を使っている人は違うかもしれないんですけど、とにかく現在出ている Hive か Apple か Google どれでもいいからアカウントログインしてください。Google と Apple は大丈夫だと思うんで、今回は Hive を使った登録を説明していきます。まあめっちゃ他社の名前出しますけど、カムス版のコナミ ID みたいなもんすね。ここは書いてある通りに自分の持っているメールアドレスとパスワードを作って人間であることの証明をしたら、メールが入力したメールアドレスに届きますんで、認証が完了したらまたゲーム画面に戻りましょう。つったらさっき決めたメールアドレスとパスワードを入力したら、まずは準備 OK です。そしたらまずは好きな球団を一つ選んでチームを作りましょう。まあどのチームでも全然大丈夫です。一番は好きなチームを選びましょう。で、強いチームっていうのも正直あるんですけど、まあ、それはまあ別の動画とか配信とかで答えるんで、とりあえず一回始めてみてどんな感じのゲームなのかなって掴むのもいいかなと思います。で、最初にもらえる投手野手は好きな方選んだらいいと思うんですけど、リセマラで上位レアを狙わない選手か複数ポジション持ってる選手がいいかなと思います。で、ゲームの進め方としてチュートリアルは初回はやってみてもいいかもしれないです。まあ、とりあえずまあスキップしてもいいんで、ガイドミッションの通りにまず一回やってみましょう。つったら上のメールボックスポストに行ってお待ちかねのリセマラタイムです。で、リセマラにもサクサクコースとガッツリコースがありまして、サクサクやりたい人は一発シグネチャーパックを当てて狙いの選手を引くか、強い選手最後に出てくる数値が71以上は欲しいかなが当たったらもうそのチームで始めるっていうパターン。例えば今回なら最初のエンゼルスから今引いたサンフランシスコジャイアンツにチームを変えて、この選手を中心にチーム作りをしていくっていうのがいいかなと思いますけど、OVR64 はちょっと低いかな。なんで、リセマラ続行はさすがに推奨です。で、逆に欲しい選手とか強い選手が出たってなったら、そのままもう一枚もらった球団選択プライムをシグネチャーパックで出た選手と同じチームで引いてみるっていうのも、これがサクサクリセマラコースです。んなこと言っても俺パイレーツで始めてないよっていう方、大丈夫です。安心してください。ちょっとだけリーグ行く必要はあるんですけれども、制作所で一般スカウトチケットを10枚集めれば、球団をね、変更できるチケットを買えたり、あと500スターでもね、ホームの画面から左上を押してチームを変更することができるんで、これでサクサクコースのパイレーツがまあちょっと形にはなったかなってところですね。で、がっつりコースはですね、2024年3月現在やっているカウントダウンイベントっていうのがあるので、これの下の方にスターとかスカウトチケットがたくさんもらえるところがあるんで、まずはこれを受け取りましょう。つってポストを行って全て受け取ったらドンと、つって50連できる分のスターとスカウトチケットがもらえるわけです。で、シグネチャーの出る可能性のあるプレミアムスカウトチケットを引くと、で、こっからシグネチャーが出る確率が 0.05%、 まあ2000分の1っすね。なんでまあなかなか大変だと思いますけど、がっつりコースなんでシグネチャーはね、ほんと出ないことはないんで、これでまずシグネをぶち当てましょう、なんとか。で、今回はデトロイトタイガースのピッチャーを引いたので、あとはもう究極のお祈りです。シグネチャーパックでもデトロイト出るのを祈りましょう。はい、残念。まあ言うて 0.05% を引いた上でさらに30分の1引くっていうのはもうほんと天文学的な数字で、なのである程度もう自分で妥協ライン決めちゃってもいいのかなと思います。で、リセマラどうすんねんっていう話は、ホームに戻って右下に行って、右下のメニューからアカウントに行って、で、消していいアカウントだったら左下のゲームリセットで、残したいアカウントだったらログアウトして、ログアウトしたら最初の画面に戻るんで、また別の、さっきだとハイブでやりましたけど、じゃない Google とか Apple とか、また別のハイブのアカウントを作ったりとかで、また新たにリセマラすることができますよと。本当に全く何やったらいいのかわかんねえっていう人のためのやつと、あとリセマラどうやってすんねんっていう感じの動画なんで、プレイに関してとか、この選手はどうだとか、どういうことに気をつけたらいいのかっていうのはね、また質問いただいたら作るなり配信なりで答えるんで、そうね、配信とか動画とか、あと X とかにもいるんで、まあいつでも遊びに来なよ。うん。あと最初にもらえる選手って結構球団によって違いがあって、まあ強さも多少異なるんですけど、まああんま気にしなくてもいいかなってとこっすね。まあなんかわかんないことがあったり、自慢したいことがあったら、この動画のコメント欄かリプで教えてください。以上、皆さんはカムツスご存知でしょうか？以上、鍋豚でした。また会いましょう。